はい、そしたら、もうアジを狙うのじゃなくても釣れる魚を、狙ってみます。まずはカゴの中にこういうふうに網エビを、全部入れて、これを落とすと、この網かごから網エビが出ますんで、その網エビの中にこの GGA さんのサビキを入れると、その網エビの、その煙幕の中に魚が来ますんで、これを間違えて食べるっていうのが、サビキ釣りのスタイルです。でこれを実践してみます。では入れるとこういうふうに網エビのしゃくると、こういうふうに網エビの帯が出ます。でその中に仕掛けをこう置いておくと、こういうふうに、魚がこれを間違えて食って、釣れるっていうのが、これがサビキ釣りです。